作曲者のチャールズ・イーキング、ハワイアン・ウェディング・ソングは、1926年に、ハワイの教育者、政治家、作曲者のチャールズ・イーキングが、ケカリネイアウと題して作った歌で、その後、アル・ホフ・マンディック・マニング役など何人かが英語、訳したので、この英語名でよく知られている曲である。フラの曲としてもよく使われ、またハワイでの結婚式にもよく聴かれる曲である。 1926年にヘレン・ビーマーがハワイ語で歌ったのがレコーディングされている。1951年にはビング・クロスビーがジョニー・バークの英訳でヒア・エンズ・ザ・レインボーとして歌っている。ヒットしたのは1958年のアンディ・ウィリアムズのシングル版レコーディングでビルボードホット100の11位にまでなった。また1961年には エルビス・プレスリーが1961年の映画ブルーハワイの中でこの歌を歌っている。彼のブルーハワイ、ハワイアンウェディングソングを含むこの映画のサウンドトラックアルバムブルーハワイはアルバムチャートのビルボード200で連続20週間にわたって首位であった。イギリスでは1965年にジューリー・ロジャーズのレコーディングで全英シングルチャートの36位であった。 日本でも様々な歌手がハワイ語、英語、日本語で歌ったり、レコーディングしている。フラでも定番になっている。チャールス・キングの元々のハワイ語歌詞では出だしは次の通り。ありがとうございます。